まだですよ。はい、今シーズンラストですよ。あ、いっちゃいました。うまいうまい。うわー、ペロリだね。待てない。ここにも待てない子いた。もなちゃんも最近食べるの早くなったよね。ごちそうさまでした。全部見つけたかな？見つけたかな？やっぱり秋はサンマですよね。いらないの。ちゃんの様子おかしくない？どうしたんだろう。大丈夫？ねえ、お虫出てるよね。ちょうだい。よいしょ。まだ慣れてないけど。ついてる？なんかついてるよ。ついてる？なんかそういうのついてたよ。本当？これで OK？ 大丈夫かな？むーちゃんのここからなんか雪虫出てきた。マジか。みーちゃんちょっと顔見せてもらおうかな。なんかついてるのかな。何のくしゃみなんだろう。
スですか？